はい、130センチなんで、人権ないです。え、存在してはいけない生き物だ。まさか行けたら行くって言って本当に来たのか。何か不都合でも。うちも商売なんだ、チェンジはなしだよ。おい、いいか落ち着け。そっちは火事じゃない、熱々のカップルだ。こんなに楽しい食事は初めてだ。見てるだけで近づいてこない。半額シール待ちなんだろうな、きっと。おい、磯野、明日僕に誘われても絶対に野球はしちゃいけない。未来を変えるんだ。徹夜で考えた文章なんだ。どうかな。睡眠の重要性がわかるいい文章だね。お前が見てた天気予報録画やんけ。おいおい、大丈夫か。プレゼンのデータ消えたからって落ち込むなよ。俺なんて間違って人のプレゼンのデータ消しちゃったんだからさ。ばあさんや、あそこにいるのはダウンタウンの浜田かの。僕はもう生きるのが嫌になっちゃった。のび太さん、もっと感情を込めて。男がどんな理屈を並べても女のだから何にはかなわない。速報が入りました。とあるメーカーが育毛剤に脱毛剤を入れると脅迫された模様です。なんとも不毛な争いですね。それでは次のニュースに行きましょう。教授郎、お前も猿にならないか。あっち向いてほい。判断が遅い。私の日輪刀は電池で炭治郎の声が出るやつだから。ねえ、ズーカオ、ネイチャーが必ず人間に戻すからな。あれ、匂いが全然しない、味も感じないし、熱も出てきた。逃げるな、ひきょうもな。クソ野郎どもを綺麗にしてやるぜ。次のニュースです。初めてのお使いで行方不明だった少年が42年ぶりに発見されました。まだ店にたどり着けていないそうです。熱めアウトすなぜ。ご注文のピザですけど、なんでクマ飼ってるんですか。問題。体はとっても細いのにとっても重い動物は何でしょう。メンヘラ女。コピー機ってすげえな。サボるの余裕すぎ。君、今クイーン置けたよね。どいつもこいつも本当にすみません。いや、最近のスリってすごいね。ねえ、あなた、運転するのはもうやめて。大丈夫、免許返納したけど運転はやめないよ。今日のコボちゃんは神回だな。鬼殺隊の柱の一人、嫌われているらしいな。貴様、逃げるな。勉強から逃げるな。 They forgot to lock the door. お前、何を言ってるんだ。煉獄さんの唾だ。よもや、あ、よもや、ボタンを押すと音が鳴る。てか俺思ったんだけどさ、技名叫ばない方が防がれにくいよな。わかる、だって俺も同じことを思った。僕より低い子は人権ないとで乗れません。170センチ以下はこう。これが問題の呪い岩です。どうも、呪い岩です。彼氏と別れたんだ、それは辛かったね。あのですね、鉱物が好きなんですよ。ダメだこりゃ。何、全部かわされただと。これ撃ったの誰。親方、空から女の子が。次降ります。なあ、早く進もうぜ。ここまでかもしれん。おい、まだ入り口だぜ。すまん。もう分かったよ。ごめん。お手伝いさせろっつーの。店売やら配達やら草むしりやら、お手伝いさせろっつーの。お手伝いさせろっつーの。聞いてるで。寝てへんって、寝てへんから寝てへんて。どうだ、白のパンティーです。唐揚げくん5個減量キャンペーン中です。それじゃ唐揚げくんじゃねえか。あなた方にとってキムチとは魂意味だ。6杯食べた、よかったね。ご飯を6杯も。まあ数を数えられるようになったらね。まさかお前補助輪なしか。願いを聞いてやると言ったも叶えるとは言っていない。しかし、どう見たって居酒屋の面構えだ。それもちょっと高めの。どれ、油ゼミでも入れてみるか。僕がゲームセンターで殴られていた頃の話をするね。へい、お待ち。だほいみ。昨日の彼にはぶったまげたわ。こんな風にピーンって思わずあらーって叫んで、駅ダラダラのマンダラに生捨てて入れちゃったわ。はい、ここでリザードンが一発ギャグします。おめえ、どこに目ついてんだよ。何ぶつかってきてんだよ。ピカチュウだよ。サトシ、もういい、戻れ。やばい、進化する。いや、懐かしいな。ずいぶんでかくなったな、ピカチュウ。俺だよ、俺、サトシだよ。いたん、あったん、もういたん、もうミーはポケモンじゃないにゃん。ははは、ピカよし、じゃあ俺は冷蔵庫、お前は洗濯機のサイズを崩さないように山田電機行くぞ。お、いいとこいた。朝刊持ってきてよ。その後朝食も持ってきて。さっき朝食も朝刊も食べましたよ。助けて。待ってろ、今大事な話してんだ。おばあちゃん本当に聞こえる。ブラジルの人聞こえますかって、本当に聞こえる。おばあさん、長生きの秘訣は何ですか。そんなもんないよ、
でも嫁いびりだけは毎日やってるよ。僕の尻尾を引っ張るとぶん殴るよ。セリフ忘れた。私もよ。出撃前にお前のチャーハン食わせろよ。そうすりゃ絶対勝てるから。うん、2分でチンするから待ってて。いやマジでどこに乗ってんねん。せめて靴とパンツ脱げ。よしやるぞ。これで絶対に気が散らない。聞けよ。ダメだ、ボールペン見つからない。降ります、降ります。母さん、俺だよ俺。たけし。俺だよ、覚えてる？死んだんじゃないの？おお、お前久しぶりじゃん。元気してたか？俺はこれだけが生きがいなんだよな。美味しいな炊き出し。俺年商3億だけど。お金持ちだけど美味しいな炊き出し。俺年商3億だけど。ポチ、おいで、ご飯よ。園長先生、また沙織ちゃんが、沙織ちゃんが田中くんを血まみれにしてます。まあ元気出せよ。いつまでもくよくよしたってしょうがねえだろう。じゃあミサイには産んでもらいます。どうもごちそうさまでした。ありがとうございます。お代は結構です。ちょっと手についてるけど、まあカレーみたいなもんだろう。いらっしゃいませ。マグロ丼2つ。あ、2つともマグロ抜きで。野原くん、次のターゲット、来週の月曜までに何としても消してくれたまえ。はい部長、お任せください。それじゃあ早速消えてもらうよ野原くん。お前のもの、お前のものだろ。おいこれ見ろよ、そこの鍾乳石の先っぽ。なんてことするんだ。鍾乳石を取ったり傷つけたりすることは禁止なはずよ。地下水のわずかな滴りが何百年も何千年もかけて作ったんだよ。そうだよ、何万年もかかったんだぞ。かかったんだぞ。まだ息があったのか。先輩こそ。ダメだ、息してない。また新しい新之助を探さなきゃ。ごちそうさま。さてと店員さん、あんた足には自信あるかい？野原ひろしさんですか？逮捕状が出てるんですよ。え、お、揚げパン、これは大人気だったな。これ食品サンプルだ。アンチだ。俺が意味もなくはいはいとでも言うと思っていたのか、この間抜けが。あ、それってあなたの家族？もう喋るな、話が噛み合わねえ。さすがディオン、食べ放題で食べ残しを平然とやってのける。そこに痺れる、憧れる。ママが散歩から戻るからだ、そろそろ帰ろう。あ、寝ちゃったよ。ゆうべ久しぶりに人間扱いされたよ。懐かしかったな。つまりのび太なんかこの世にいないことにするんだよ。相手にしないの、口も聞かないの。じゃあのび太さんの代わりはお前な。嬉しいだろ。きゃー、助けてー。留学したければフランスでもイタリアでも行かせてやると言われて海に突き落とされたんだよ。エプロンを結んで、早速エプロンを取るか。魔漢交差法。男は理系、女は文系。おかまはどんだけ。おい、物語はここで終わりじゃねえぞ。先生、患者さんもう帰りましたよ。先生、先生、先生。あんなとこに力士が一人、人生の土俵際なのかな。お決まりですか？ドライカレーのドリンクセットで。ドリンクはブレンドください。お飲み物はいつお持ちしましょう？食事と一緒で。かしこまりました。お食事はいつお持ちしましょう？それじゃいただくとするか。まずはラー油を混ぜないでスープだけそのまま。あー、ラー油いるわ。テーブルお下げしますね。うわー、親が SNS 用の写真のために店のもので遊ぶモラルのない親だったよ。彼女はやめとけ。俺じゃダメなのか？愛してるんだ。え？いやみんな、俺だ。赤ちゃんは泣くのが仕事、俺は仕事がなくて泣く。それじゃ。いやみんな、また俺だ。赤ちゃんは首が座ってない、俺は首になって座る席がないっつってな。ははは、それじゃ。いやみんな、またまた俺だ。赤ちゃんは目が見えない、そして俺は先が見えない。それじゃ。2020年から1年ぶりの新年ですね。わずか9席の L 字カウンターのみの小さな店、客は俺以外一人だけか。俺も客だよ。ショートコント、増税ウィン。いらっしゃいませ。増税します。なんで？よし、そろそろ店を開けるか。電気でもつけよっと。うわ、なんかいる！遅いぞ、武蔵。何をしていた？え、行けたら行くって言ったじゃん。あ、のび太か？面白いゲーム入ったから遊ばない？え、3人よ？それはテレビ収録の時だって。誰か来たぞ。さあさあ、のびちゃん。ミルクのお時間よ。おう、よちよち。お腹ちゅいたでちょう。ふふ、くすくすくす。あら、ボイパなら負けないわよ。
俺に逆らうとこうだぞ。僕にはどうしてこういいところが一つもないんだろう。馬みたいに速く、象みたいに強くなれないかな。なるとも。だってもうすでに馬と鹿が揃ってるじゃないか。バカにされた。悔しい。ドラえもん、絵がうまく描ける道具を出してよ。よし、いいものを出そう。一本で12色描けるんだ。絵がうまく描ける道具を出してよ。指名じゃ。出ろ。大丈夫、怖くないからね。みんなプロの男優さんだからね。お疲れ様です。あ、間違えた。いいかい、僕の名前は食パンマン。すごく気持ちよかったよ。このことは秘密だからね。僕は食パンマンだからね。これから避難訓練始まるけども、お箸も押さない、走らない、喋らない、戻らない、これみんなちゃんと覚えとけよ。押さない、俺は押さない。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくね。